である私の命を絶つしか。何をしている。爆発を止める。結局お前は私を倒すことも仲間を助けることも自らを守ることもできないのだな。お前の力ならもっとうまくやれたはずだ。力を持ってるだけじゃうまくいかないよ。でもそれでいいんだ。ん？大事な部分を自分で選んで生きてさえいれば、僕の人生の主役は僕だから。だから自分で選んでここに来た。いくら嫌いな相手でもたった一人で苦しんでいるなんてやっぱりかわいそうだし、だから助ける。そんな汚い猫を拾ってきてどうする気だ。だって雨の中震えててかわいそうなんだもの。それにほら、きっとショウも優しい子になるわ。あなたを見て育つんだからね。優しく優しくよ。どうしてあんな乱暴なやり方をしたの。組織を統制するには圧倒的な力を見せつけてやった方がいい。超能力じゃ人の心は動かせない。いや、力は絶対だ。この力があれば人はついてくる。誰でもそう思うの。ああ、ショウも私の力に憧れを抱いている。さよなら。私はいつか。吸収すれば。よせ、これでお前が。謝りたかったんでしょ。だったらちゃんと伝えなきゃダメだよ。そうだ、僕だって気持ちを伝えたい人がいるんだ。影山くん、モブ死ねよ兄さん。意識が戻った。掘り起こしましょう。